結構ニュースで騒がれた。途中、撮ってる映画ブッチしちゃったりとか、バラエティーとかキャンセルとかいっぱいやって、それ辞めてきたじゃないですか。うん、あれも、その、裏から手を回して、その父親が、辞めてこいと。辞めてきて、それで、まあ、ヒロシと結婚しなさいと。で、わかりましたっていうことで、裏で合意をしてて。逆に向こうは何でしょう？それは総裁の息子と結婚 してしまえば、それはもう、教団の中ではもう、女神様になれるわけなんで、あとは、悪女の役をやらなくていい。政治派の役しかやらなくていいみたいな。向こうからしたらメリットだらけだったんじゃないですかね。